お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねマルチやっていこうかなと思います。でメガナイトロイフでねやっていきます。で結構ねトロ上がったんすけど落ちちゃったんすよ。残り1シーズン知る3時間しかなくてやばいんですよね。そう昨日寝る前に7596行って結構良かったんです。順位50位ぐらいで、あ明日朝起きて余裕だと思ったら今日起きてから7、8連敗ぐらいしちゃって、ちょっとねやばいなというわけなんですけども、今からね、まあ、3時間もあれば余裕でグロ1までいけると思うので、まあ、時間はね、はい、勝てるかどうかは際なんですけども、はい、やっていこうかなと思います。でちょっと今緊急事態でして、なんか家にさっきこうブブブブブみたいな感じの音がちょっと違うかもしれないですけど、急に虫が入ってきて、そう虫入ってきて、なんかねカメムシが、でもカメムシっぽいんですけど雰囲気が、なんかカメムシよりちょっと大きいんですよ。なんかまあ大きいカメムシみたいな、スズムシ、いやわかんないんですけど、でもなんかもう気持ち悪いやつが、虫がなんか家の中入ってきて、もう天井をうろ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 しとんですよずっと。だから今僕一緒にカメムシとマルチやってるんですけども、もうさすがになんか床とかにとかちょっと低いところにいたらこうティッシュで捕まえてやろうと思ったんですけども、僕マジで虫が嫌いなんですよ。虫嫌いすぎて蚊でさえもイライラしちゃうんですよ。で虫さすがに天井とかいたのをジャンプしてティッシュでやったらブチュッとかでなっちゃうじゃないですか。僕マジでそんな無理なんで、ちょっと業者で業者を呼んでしまいました。マジで人生初の業者さんにちょっと今連絡して、あと1時間ぐらいでね来てくれるというところなので、さすがにこうマルチ中もずっとこう虫をね見ながら戦わないといけないので、さすがにこれは退治しないとダメだなというわけで、常に移動してるんですよねあいつ。なんでそんなに移動しないといけないのかな。もうちょっといいねゆっくりしておけばいいのに。ちょっと写真をね多分編集でポイって載せてあげてると思うんですけど、やばっ、待って、 U ターンしてきやがった、気持ち悪い。ちょっと待って、マジでやばい。なんか目から離せなくないですか。家にまあちょっと大きい虫がいたとするじゃないですか。で放置したらえいないってなるんですよ。怖くないですか。だって布団に入ってるかもしれないし、こうねマジで考えるだけで無理っすね。ああもうトリトン逆走いっちゃった。ちょっと待って、カメムシ壁の端から端まで移動して今度もうこっちに帰ってきやがってる。くんなくんな、マジで無理だわ。本当に。なんでこれがね一人暮らしの辛いところですよマジで。なんかもう親がいたらね、あ虫って言って取ってもらうんですけど、僕もねちっちゃい頃は虫なんか余裕だった時期もありましたよ。本当にありましたけど、もう無理ですねさすがに。よいしょ。さあちょっとカメムシっぽいやつに気を取られてる間に若干負けそうになってるものの、まあなんとか勝てそうですね。よし。いやーすごいな。なんかじっとしてないんですよ一個も。一生動いてるんですよ一生。よいしょ。さあまあ動くのが好きなんでしょうね。俺ん家から出て行ってくれればもう一生動き回っていてくれればいいんですけど。さあというわけで今回ねスケドラとかロイホクが生き生きしてるんですよ。多分相手がライトニングのねロイジェイト、まあ、いうところで結構ユニットがね生きてきたんじゃないかなと思います。あートロアゲな、勝ちてえなー。マジで虫にも勝ちたいし、このマルチにも勝ちたいし、いやーよしよしよし、とりあえずね、でデッキはまあいいかな。メガナイトロイフで7590ぐらいまで、なんかロイジェイ、あなんかババコヤのロイフグを前多分動画で紹介したと思うんですけど、そのロイジェイ型でね、そのロイフグの奥がロイジェイなだけなんですよ。それで多分そこまで行ったんですけど、なんか朝7連敗してまあ多分プレイが良くなかったんですけど、普通にね、はい、ちょっと今デッキ変えてね気合であげるところでございます。いやーマジで前シーズンが1,2,3だったんですよね、順位。123位かな。はい。なので、まあ、今シーズンね、正直50ぐらいは余裕で取っていきたいんですけども、さっきもね、ちょっとスパーキーがね、今季増えちゃいましたね、シーズン終盤謎に。スパーキーと、あとババコヤとか、まあ、ロイか。まあ、ロイジェイも多い。
様はちょっと勝っていきたいですね。よいしょ。バンディット。バンディットってあれですか？コウモリ？言うの？なんかあるっすよね。そんな感じの映画だって気がします。やばい。わかんない。あ、カメムシがまた帰っていった。やべえな、あいつ。やばくないですか？このヤバさを分かってもらえないじゃないですか。マジでやばいんですよ、本当に。助けてほしいな。視聴者さんを呼んで退治してもらえばよかったの、佐藤。僕ん家に近い人って言ったら住所バレるな。この辺で、虫得意な人いますかって言って、マジで助けてくださいって言って、退治してもらえばよかった説ありますね。やばい、脳白いふぐした。これメガナイトで言われたらやべえ。ちょっと待って。やばい、カメムシに、カメムシに負ける。待って、マジでやばい。なんで、これ、端前トリトンとか来たら、危ない危ない危ない。よしよし、まあまあまあ、これは、おわいこでね。いや、なんなり、なんなり。さあ、今回相手は、メガナイトの、同じなので、まあ、ロイフグ、まあ、ミラー対決かもしれないですね。さあ、どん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 高いところに行ってやがるな、あいつ。すげえわ。地獄っすよ。マジで。なんか、前まで、なんか千葉の方に住んでて、一回東京の方に今引っ越したんですけど、千葉に住んでる時は、なんかめっちゃ仲いい友達が隣のマンションに住んでて、偶然。そう、だからもう本当に歩いて10秒とかで友達に会えたので、夜とかも一緒になんかまあ飯食う時もあったりとか、こう、なんか暇な時すぐ会ったりとかあったんですけど、もう無理っすね。さすがに。ああ、これうまいな、相手。いい受けだ。さすがにね。誰も知らないんで、近く。ちょっと困っちゃいますよね。これに5を打たせて、逆サイローフグしようっていうコンターンっすね。まあ、スケドラとウッドで耐えれそう。まあ、あとヒースピ回復させてあげて、あ、メガナイト待ったわ。ウッドメガナイト。ほら、やばい、回復しちゃった。やばい。やばい。やばい。痛ぇ、これ。さあ、まあ、スケドラをつけるのがいいんですね。さっきやられてうざかったですね。スケドラをつけて、まあ、こっちにファイブを探して、こっちにメガナイトくる。で、ヒースピー回復して、気合でゴリ押す。超気合っすね。いや、いい。しかも、なんならメガナイトも入る。いやー、怖え、この試合。やばくないですか。とりあえず、これさては、メガナイト受けでいい。いや、めっちゃいい。で、まあ、これはもうファイブ覚えですね。ファイブで、痛えぞ、痛えぞ、耐えろ。OK、ダメージ的にはギリ勝ってる。で、なんならあのメガネでちょっとうざそう。よしよしよし、ここ一回後ろから落ち着きたいですね。いや、ダメージ的に負けてんだな、地味に。すげえ地味にね。あれ、ヒースピで一回カバーしてあげたいですね。で、これトリトン？うちのトリトン、OK。うちのトリトン勝つ。スケドラ、まあ、相手も多分スケドラはね、あのマスケットをウッドで、ウッドで、よし！お前帰ってくんじゃねえよ。相手今ファイブ使ったな。で、多分メガナイトのこそないでしょ。これメガナイト来たら終わる。来るな。やばい。ちょっとやばい。ちょっとだけやばい。まあ、逆サイトリトン無視して、よしよしよし。いや、でも全然ある。だって相手は、これ、踏まざるを得ないですからね。踏まざるを得ないというか、これ5ウッドでしっかり処理。回復される。オッケー！いや、めっちゃいい。来た。こうなったら、俺の勝ちっしょ。知らんけど。知らんけど。あー、後ろから組んでくるのはだりーな。あれ、5打ちたいけど、ちょっと一回ステイっすね。一回ステイで、もう5はロイフグの防衛だけ使います。よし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 。もう5ウッドで防衛しとけば僕は負けることはないので、マジで。とか言って相手が5、え、待って、やばい。危ない危ない。メガナイトが連れてくって。やばい、待って。待て、やばい。何やってんの？やばい。待って、負ける。意味わかんねえ。ちょっと待って。ボケ。5ウッド防衛に裂いたら、さてはやばい。よし。いや、ある。なんならある。ここで俺がロイグで攻めて、え、ちょっと待って。待って、カメムシー、あー、やばい。あ、ちょっと待って、めっちゃ遠く行ってんじゃん、君。しかも、もう天井、作家様だよ、あれ。やばい。あはー、これもったいな。ちょっと待って、さすがにやばいな。なんで負けた？
なんで負けた？なんか一回メガナイトがトリトンで引っ張られて受けがなかったな。やったわ、マジで勝ちかけだと思ってましたね。動画撮ってる時にね、電話がね、害虫駆除さんに、電話をして頼んだんですけど、折り返しね電話がかかってきて、ちょっと一回ね撮影が切れちゃってね。はい、というわけで、負けちゃったんですけど、勝っていきたいですね。すごいな、ちょっと楽しんでる間がある。なんなら嫌ですけどね、楽しんでるわけではないか地獄ですよ。さあ、というわけで、メガナイトロイフグ、相手もメガナイトロイフだったのか、さっき。ってことは、ちょっと強いというか、今、ロイフグ？ロイフグだけじゃなく、ロイもか。なんか同じような、もうマスケスケドラ、ヒースピースケ、ウッドだったり、タルだったりのファイブか。なんか6枚ぐらい固定。ゴボウリだったり、ババクワだったり、なんかベビだったり、スケドラだったりはあるものの、うわぁ飛んでる飛んでる。最悪ほんま。ちょっと待って。やっば。やばすぎでしょ。急に飛んだ。待って。うわぁ。低めのカーテンのとこ行っちゃったよ。害虫駆除さんに頼んだ意味あんまないじゃん。ちょっと待って、マジでやべえ。本当にやばい。やばくないっすか？うわ、めっちゃうまい、そのムート。でも、相手も止めれない説ある。やばいよ。本当にやめてほしいっすね。あ、ちょっと防衛うめえな。マスケ行ってる。でかい。ふぅ。いやー、さすがにびっくりしたな。マジで。ごめんなさい。びっくりさせちゃった人。あいつが悪いっすよ、あいつが。これは。本当に。いやー。まあ。ちょっと虫嫌いはね、分かってほしいっすね。僕も、中学ぐらいまでは余裕だったんですけどね。なんなら小学生の時とかはね、こう、なんなら自分から虫触りに行く感じではあったと思うんですけど、普通にね。そう、でもだんだんやっぱこう、年齢を重ねるごとに無理になってくるもんなんですよね、虫が。そう。これはね、本当にわかります。いずれわかります。皆さんもわかってくれますよ、きっと。最初はっていうかもう無理っすね。もう無理だ。ああ、すごい。2メートルぐらいさっきよりも上がってる。虫、高さ。めっちゃすぐ上がるじゃん、あいつ。さあ、というわけで、今回の相手が、新兵隊ムートですね。新兵隊ムートで、他はちょっと覚えてないのですが、ムートのダメージを抑えれば、多分負けない説がありそうなんですけど、このトリトンも嫌ですね。ワンチャン打ったら耐えれんのかな。いや、無理ですね。いや、めっちゃいい3が5しかも。さあ、相手は新鋭隊ですね。新鋭隊で、攻め手が多分ないんですよ。攻め手がないので、僕は多分、このトリトンとかの浮きを、そうですね。こういうのをしっかりカバーしてあげれば、よいしょ。さあ、オッケー。で、相手ファイバーもありましたね、多分。ファイバーって気がするんですけど、覚えてねえな。いや、マジで。ムートのダメージだけ抑えれば僕負けないっすね。とりあえずロイグで攻めちゃいます。で、なんならファイブオーボエ。あ、ハンターか。よし。あとはイモレバー、多分ね、負けないと思うんですけど、どうなんだろうな。ちょっと新鋭隊とか来そうなんで、ちょっと早めにスケドラとか出して、圧をかけていきます。で、ここで高回転のマスキュが最強と。で、真ん中の上の方にワンチャントリトン。いや、来ない。いや、もう逆行っちゃう。やばい。これちょっとやばい。待って。カメムシと一緒ぐらいやばい。さすがに待って。ちょっとやばいですね、これは。これスケドラでちょっと処理しつつ、ワンチャン新鋭隊。あ、でも出せないですね、相手も。よし。いや、いいぞ。ペースとしては非常にいい。カメムシにも勝てる。クラロワにも勝てる。オッケー？これ、防衛ファイブっすね、相手。オッケー。防衛ファイブしたら下でやばい。俺のダメージが追いつけねえ。あ、でもちょっと入る。これファイブっていい気がするな。いやー、当たんね。やばい。でも真ん中ムートしか僕ダメージ食らわないんですよね。そう、真ん中ムートさえ耐えればダメージ受けないので。よし。いや、お前そっち行くな。ボケ。アホか。お前はアホか。トリトン。
ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっとだけやばい、ちょっとだけ。もう無理やり5を使わせてね。オッケーオッケー。無理やり5を使わせることによって、防衛がね、はかどるよと。よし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 。よしよしよし、耐えろ。俺は耐えればいいんですね。無理にこう攻める必要はないんですよね。よしよし。生きた。こんなんも退治してあげて。よしよしよし。いや、いいね。いいね。いい立ち回りだ。で、コム、すごい引っ張るな。あ、でも5咲いたな。5咲いたからローフグ行ってあげて、真ん中ムートくるよ、これ。こんにちは。来たー。で、左5を押さえて、よし。いや、OK。いや、完璧。完璧です。おー、お前、カーテンの上から下に今度向かってる、お前、バカか。まあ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 、ちょっとね、そんなわけで、ちょっと、マルチもうちょっとね。しっかりね、集中して回さないといけないんですけど、気が散ってね、ちょっとできないね。今日はね、こんな感じで、許してください。皆さんは、マジで、気をつけてくださいね。夏じゃねえんだからっていうね、感じで、虫ね、みんなも、多分いずれ嫌いになります。分かってください。というわけで、メガナイトラフグね、ぜひね、まあ、使いやすいですし、ちょっと強いんでね、皆さんも使ってみてくださいってわけで、終わります。よければ、チャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。